蜀への亡命を試みた夏侯派は郭偉らの説得を受け義に帰還。しばしは夏侯派の杞憂を理解すると騒動を不問に付した。立つべきは血脈ではなく権勢や慢心が生む愚かさの連鎖。有能な将として共に戦う夏侯派を敗する理由はどこにもなかった。その3年後、呉では帝である孫権が死去、末子孫良が後継となり、諸葛恪がその補佐の任に就いた。諸葛恪は魏と領地を接する東韓の地の軍備を増強、魏に対して明確な戦闘の意思を示す。しばしはこの法を受けると腹心たちを東韓へと向かわせた。命を受け外政へと赴く司馬昭、諸葛誕、王元気、夏侯派。定律を破り新たな世へ、司馬氏の時代への戦いが今始まる。戦の真実を見抜く、それが私の役目。諸葛誕様、今年はおらんとこの畑出来が悪いで。それは気の毒だったな。よし、減免するよう言っておこう。諸葛誕様、娘が嫁に行くってのに晴れの日に着せてやるものがねえだ。ああ、それはめでたい。後ほど誰かに手配させよう。おい諸葛誕、そろそろ始めるぞ。さあ、じきにここは戦場になる。お前たちは村に戻るんだ。心配するな、村に戦火は及ばん。この諸葛公宮がいる限りな。ありがとうございます。よろしくお願いしますな。領民の御用聞きか。大した人気だな、諸葛誕殿。ああ、果汁殿、人気などとは大げさな。民の笑顔、民の安寧、それこそが私の願い。諸葛一族に流れる仁愛の道だ。旅の戦、この諸葛公宮が指揮を取ります。各位、私の指示に従って動かれますよう。どういうことだ師匠。まさかお前。本人がやりたいって言うんだからいいだろう。なあ諸葛誕。説得が面倒になったか、このアホが。けど急いで進むのは微妙じゃないか。時間をかけても包囲してった方がいいだろう。なりません。この地には多くの民とその畑があります。それを踏み荒らすわけにはいきません。畑って、お前。迅速に攻めれば問題ないはず。各位、それを心がけて戦っていただきたい。この戦、くだらん茶番になりそうだ。さあ、今回は気合い入れていくぞ。こないだの借りも返さないとだしな。魏軍に過去を中堅あり、いつか父さんを超える将になってみせる。諸葛誕、まあ言ってることはわかるけど、なんだろうな、あの固くなさは。とはいえ俺からは何とも。間違ってるとは言いづらいんだよな。不幸中の幸いかしら。四条殿には自分の道を考えるいい機会ね。はいはい、考えますよ。やれやれ、楽をするつもりだったのに。お聞かせください諸葛誕殿。この戦、本質はどこにあるのでしょう。
民とその住まう大地を守り敵を討つ、それこそは我らの本質でもありましょう。そう、わかりました。これ以上の問答は無用ですね。いざ、義と天下と民のため、我らの力で敵を粉砕するのです。まずは敵の拠点を制圧する。皆、進軍を開始せよ。うまくいけばいい。やる気のなさも問題だが、やる気もありそうね。うわぁ、敵は強いぞ。逃げろ逃げろ。このままじゃかなわん。撤退だ。覚悟することね。いつもながらお見事な武勇。策の出番もあります。覚悟することね。敵の動きがおかしくなる。わざとらしすぎるってか。一緒に進むのはまずい。俺たちは東から行くぞ。何、芝生殿が進軍路を変えただと。私の指示に従わず勝手なことを。敵を追撃しつつ進軍せよ。我々がこの戦を制するのだ。お仕置きよ。師匠殿はそらく正しい。でも諸葛丹ならこのままでいいの。この戦の全体で耐えられる。またも諸葛丹には知らせず。敵の本体が通過したぞ。今だ、岩を落とせ。なんだ、背後の道が塞がれちゃったぞ。計算通りよ。さあ、このまま畳みかけろ。この首もらい受ける。いざ。もはや後戻りはできぬ。砦を突破して進むのだ。その勢い誰にも止められますまい。敵将、お仕置きを討ち取った。
ながらお見事な武器。だが手段もあります。いなかったはず。どんなあなたって。とにかく今は逃げましょう。それでも生き残りましょう。諸葛丹はここで終わるお方ではありません。門を閉じよう。奴らを閉じ込めるのだ。この勢い誰にも止められますまい。いつもながらお見事な武器。あくも出番もありませんが。
しばし殿のもとでこの雪辱を果たすのだ。